皆様をお願いします。はい、今日もね、なんか皆さんこんばんは。わがたまオールドサウンドス8月1日、この一部のステージに出るグループの中で人気は20倍以内には入ると思いますけども、しっかりやりますので一緒に楽しんでください。それではいきます。
結構落ちたよ。ちょっと慌ててますから。大丈夫、時間はありますから、大丈夫ですから。そうですね。県外からの方、ちょっと手を挙げてみていただきますと、どのぐらいいらっしゃいますかね。あ、はい。ありがとうございます。ようこそ、ようこそです、本当に。松井市内の方、いらっしゃいますか。ありがとうございます。もう松江市内の方から県外から、たくさんこう、来ていただいて、私たちのこう、演奏を聴いていただいて嬉しいですね。次の曲はですね、これも多分皆さんご存知です。チューリップの心の旅という歌です。Thank you.
Thank you.
と思うな。神田川っていうのは結構年配の方からたくさんリクエストをいただく曲なんですけど、今日のお客様はとってもおもてなしの心が私たちをおもてなしていただいているような気がしますけれども、それでは神田川で一緒に暮らしていたんですけど、別れの時が来ました。その年は22歳でした。では22歳の別れです。東京へ行くっていうのは本当に大変で、学生時代の友達はよく東京の大学行って
入ってくるんですけども、そうすると言葉が違うんですね。なんとかでさ、これでさ、とってもさ、さをつく、さをつける、これがですね、東京の言葉だとあの当時は思っておりました。そんな、遠かった東京も今では本当にあの誰でも行っている時代になりましたけれども、昔は本当にあの東京っていうのは憧れた時代もあった、ような気がします。ということでですね、東京という歌があるんです。マイペースという、グループが歌ってるんですけど、東京という歌を、勉強みたいな歌ですかね。では東京です。
の曲ってご存知の方ってどのくらいでしたか。ああ、ありがとうございます。なかなかいい曲だなと思ってるんですけど、私たちはフォークソングを中心にやるんですけれども、時としてあのグループサウンズとかやると喜んでもらえる方も多くて、ちょっとグループサウンズをやりたいと思います。ありがとうございます。ちょっとあの夏ですので海にちなんだのを、2曲ほど、用意をしてきました。海にちなんだ曲といえばどの曲かなっていう想像がつきますかね。グループサウンズでワイルドランズの思い出の渚っていう曲なんですけども、はい。
まだ終わってないのにアンコール言わないですよね。まだ終わってない道からアンコールとか言われると、そこは飛ばなくちゃいけないですよ。その間の曲だったら。それでは、一応ですね、フィニッシュソングというか、エンディングの、ちょっと練習を。それではですね、あの赤毛のナンバーで、面影色の空っていうご存知ない方も、ご存知ない方もあると思いますが、最後の3番の最後の最後をですね、みんなで大合唱して終わって、盛大に拍手をいただきたいなと思いますが、ちょっと練習しましょう。いいですか。部屋の明かり消しながら、また会うその日まで。これを演奏します。部屋の明かり消しながら、3番来たらまたご案内しますので、部屋の明かり消しながら、部屋の明かり消しながら、また会うつもりですか？大丈夫ですか？案内しますから、ちょっと。分からなかったら大変じゃないですか。それではラストナンバー、かぐや姫の面影色のソロです。どうぞ。いきます。伸びかけの君が過ぎ
これで真っ暗だったらどうしようかと一瞬思いましたけども、ありがとうございます。それではじゃ あ皆さんに私たちから一つだけお願いをいたします。いいですか。私たちはいつも最後の時にですね、皆さんと一緒に一体感を持ってこの歌を思います。あの素晴らしい愛をもう一度です。では皆さんご起立をお願いいたします。いいですか。ここに来たら皆さん一緒に友達歌手ですから、私たちは心から皆さんが歌手になったと思って聞いてますので、いいですか。あの素晴らしい愛をもう一度、手拍子も一緒にもう盛り上がってください。もうこれで最後だと思わったもん、ね、では行きますよ。いいですか。すみません、では頭を言い回してすみません。では OK。 はい OK。上田オッケーですか。よーし、いきます。バトルしてますけどね、どっちがいいですかね。ブルーシャトー。ブルーシャトー。
戦争を知らない人も2つも知らない人もたくさんいるかもしれない。えブルーシャトル、じゃあブルーシャトル年齢が高いみたいですね。それではなんせですねレパートリーが多いもんですから、だから18分前に始めるのが嫌だと言ったんですよね。時間きっちり終わりたかったですよね。はい、それでは特別です。今日は大丈夫です、8500円の日なんですから。では特別です、本当に皆さん一応立ちなさいよ。でもね、そうですね、ちゃんと立ってください。いいですか、責任取ってくださいよ。はい、さっき立ってもらったら今度寝て歌ってくださいそれは無理ですね。それではいきますよ、ブルーシャトありがとうございました。